そんな試合で見せたのは台湾出身オリックスの先発張奕。気温およそ11度とバッターの吐く息も白い中、半袖ユニフォームに身を包み熱投を見せます。4回にはピンチを招きますが、連続三振を奪いここをしのぐと、続く5回打線が応えます。育成から支配下登録を果たした大下、先月のプロ初打席で放った第1号以来となるホームランで張に先制点をプレゼント。さらに6回には4番モヤがスカッとする一発、寒さも吹き飛ばすこの当たりでリードを広げます。援護をもらった張は6回を無失点、出身地台湾デーに今シーズン2勝目を挙げています。